いやー、使ってるアクションカメラ何の設定もいじってないのに勝手にさ、消音音ミュートっていうかさ、音入ってない設定になってたりとかさ、全く変えてないのにさ、多分ずっと音入ってねえよ。もうせっかく今ヒラメ釣れたのにさ、ほんとイライラするよ、このクソボロ。何なんだろう。画面オフになる設定も1分とか5分10分とかあるけど、表示を消さないで設定にしてるのに勝手に画面なんか暗くなってて、みたいな。
はい、あの後何時だ、10時ぐらいまで、旅行にいたけど、もう後半全然ダメだったんで、昔ね、こうやって帰り道に寄り道したのをちょっと思い出して来ちゃいました、川に。で、全然ルアーがないので、なんだよ、もうとりあえずジョルティしかないんで、まあジョルティいいかなと。まあさっき漁港、さっきっていうか朝漁港で活躍したこいつ、そこに沈めるとね、結構値上がるんであんまり沈めない。ここもね、この際をテクトロしてるとね、意外と釣れる時がある。で、今日ちょっと今曇ってるけど、明るい時なんかはね、言ってたように足元でピックアップ寸前で食ったりする時があるから、結構面白いんだよね。まあこの時期、今9月、秋だけど、下流、海からどのぐらいなんだろう、これ20キロぐらいはある